うんこちゃんの家具屋さん。小太郎、うんこちゃんの家具屋さん。分かってる？Happy and relax. 3時です。802レディオマスターズ中島ひろきの FM802 から生放送でお送りしています。で、2時台のラストでお話しした俺のクリア話とかね、可愛いと思ったらね、ぜひポストしてくださいと。ハッシュタグ802アレンつけてね、すごいよ、ひろとさん可愛い、ひろとさん可愛いです。ハッシュタグひろと気持ち、ひろと気持ち悪いっていうのがあるんですよ。他にもね、いろいろありますけどね。いやー、まあそういう想像をしてね、別に手に持ってスケボー乗ってとかやってるんじゃないですか。なんかこう気持ちがハッピーになるなっていう、そういう飾り方をしてるっていう話なんですけどね。さあ、現在受付中のプレゼントですが、キッザニア甲子園ご招待チケットを1家族4名分毎日2組にプレゼントします。各1名ですね。ますからね、当選者はエンディングで発表します。そして番組前半の企画はインターコンチネンタルホテル大阪ホテルビュッフェサマースイーツビュッフェですね。こちらは3時50分までの受付、当選者は3時台ラストで発表しますので、ぜひ楽しみにしてください。番組後半もプレゼント企画たくさんありますからね、ぜひご期待いただきたいと思います。リクエストメッセージプレゼントのご応募は 3802.com 3802.com でお待ちしています。下下ろして。10年乗っていても10万キロ走っていても壊れていても車検が切れていてもどんな車でも高く買います。本田圭佑さん、その自信どこから？そこから詳しくはそこからで検索。自転車欲しいな。でも近くのお店にはいいのはなかったし、品揃えの多い店は遠いし。それなら自転車専門通販サイトサイマン。有名メーカーからオリジナルブランドまで豊富な品揃えで、あなたのいる場所は自転車屋さんに。自転車を買うならサイマで検索。 FM802 DJ オーディション2024、現在802では DJ を募集しています。締め切りは6月30日日曜日。ラジオから音楽を届けたいという熱意あるあなたからの応募を待っています。詳細は FM802 のホームページをチェック。大阪 FM802 から生放送、中島ひろきの802レディオマスターズ、6月10日月曜日。リクエストメッセージもう送れましたから、たくさんプレゼントありますので、ラジオに応募してください。さあ、それではまだまだビッグサンデーに盛り上がっていきましょう。2011年のやっぱサーフは車を運転してる感じ全くせえへんな。全くせえへん。これ両方交互に乗ったらもうこれはやっぱ車に乗って、車の運転ではないよ。それはちょっとまた違うんやけど、このなんかでもバスもそういう感じよな。でもなんかそうなんて言うたらいいのかな。私の車はどうですか？いやだからお前の前で、お前だからゴーカートみたいや言うやん。そうそうだからあれが大きいだけって感じやな。なんかちっちゃい子供とか幼稚園の子とかでも教えたらできるやんみたいな感じ。だから私はもうサーフの方が100倍もミニより運転しやすかった。孝太郎君
パパすぐ横におってこうやって投げられてるからここの車好きやな。家におるときは別にこうやってやってもらわれへんからな。すごい嬉しそうな顔してる。嬉しい。この人大変やな。ちょっとこの人の後ろ嫌やな。言ってくれたからええか。嬉しそうやな、コタロウ、お前。めちゃくちゃ嬉しそうやん。コタロウ。コタロウ、コタロウ、イェイイェイ、コタロウ。そんなに嬉しそう。めちゃめちゃ嬉しそうやな、コタロウ。そんな嬉しいな。もう天国にいるような顔やな。めっちゃ嬉しそうな顔してる。何がそんな嬉しいのかからびっくりしたな。びっくりした。ここからの横来んな言うてんのかな。この歯触らせて、ちょっと歯触らせて。なんでええやん、これ触らせて。その中のここの黒いところが何か知りたい。なんでええやん、なんでそんな嫌がるの。俺とお前の仲やんけ。今まで天国みたいな顔したのになんでそんな必死なって嫌がるの。そういうとこもちょっと発達障害っぽい。ほんまにそういうところよ。